ームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。次は国立です。この電車には優先席があります。青梅線直通快速青梅行きです。次は田町。
す。